2010年11月22日、突如としてこのような書き込みがなされた。混乱中なので文おかしかったら笑ってください。つい今さっき、子供の同級生の A ママ、顔見知り程度、から電話あり。来月クリスマスパーティーを開きたいから協力してほしいそうだ。クラス行事か?と聞けば個人でやるという。そこで我が家に、スキー場、を貸してほしいと言われた。ちっちゃい分譲マンション住まいの我が家にはスキー場どころか庭さえない。大体、ここは大阪のど真ん中。雪は玄関の冬の1、2月に1回降ればいい。積もるのは車のルーフかボンネットだけな地域だ。どこをどう考えればスキー場があると思うのか。ぼかーんとなってしまった私に、追い打ちをかけるように。来月の5日だからちゃんとその日は貸し切りにしておいてね。で、ガチャ切りされたわ。とりあえず同じクラスの常識あるママさんたちにこれから根回し電話する予定。しかし12月5日でクリスマスにはほど遠いし、人工降雪のスキー場もまだオープンしてないような気がするが。何を欲しているのかさっぱりわからんな。続報を期待。スキー場を貸し切りにして招待しろと言っているのかな?マンションのパーティー、ルームかなんかを誤解されてるとか、別荘かなんかを持ってると誤解されてるとか。一気がスキー場の経営者もしくはその身内と勘違いしてんじゃね。名字が包みなのかもしれぬ。なんかの聞き間違いだろうと思うが思いつかない。名字が柳葉さんとか津田池さんとかウィングシルズさんとか。ついた。誰がウィングヒルズやねんと思ったが翼を重ねて、ちょっとかっこいいかも。とりあえず2件電話してきた。B ママさんは、なんのこっちゃ、A さん、頭の中がフォアグラってるんじゃないのだったが。C ママさんは、D、私、さん、前に実家が滋賀県だって話してたからそれをどこかで聞いたんじゃないだって、滋賀県って、全部が琵琶湖とスキー場じゃないんですけど、人の住む町もあるんですけど、とりあえず C ママが A ママに何事かを聞いてみてくれると言うんで現在連絡待ちです。誤解解けて終わるといいな。滋賀県ってスキー場あったの?滋賀高原か。他人様にスキー場を貸し切りにさせるのを電話一本で済ますのが、なんともすごい。せこの頭の中にどんなゲレンデとお花畑が広がってるか、見てみたい。そのフォアグラママ、滋賀県、を、滋賀高原、と勘違いしてるんじゃないかと。滋賀高原出身イコールスキー場の娘。貸し切りしてもらっちゃおう。もちろんただよね。私たちお友達だし、とかじゃないの?それでも、いくらなんでも2週間切ってから貸し切りなんて。お金積んでも無理だろうて。仮に、スキー場、オーナー、の娘、だったとしても、それで、万一、ただで貸し切りにできたとしても、大阪からの旅費とかどうするんだと。送迎させる気なんじゃない?もちろん無料で。たとえ実家の周辺が有名スキー場だったとしても、普通は、ついでに止めて、もちろん無料。なの、案内して、もちろん、ない、とか、そういうレベルだよね。いくらセコケチでもスキー場貸し切りってスケールでかいな。セコのくせにスケールでかいとはこれいかに。ええママが何を勘違いしたのかさっぱりだけど後で勘違いと分かっても、すんなり解決しないよ。必ず、勘違いさせた罰。と言って相応のことを要求してきます。対策を考えておくといいですよ。それはレコーダーなどで録音必須だね。どんな斜め上の逆切れをするのか、ワクテカだ。しかもセコママはエッチの絵を借りて自分が手配したのよう的な顔をするつもりだったと見る。しかも皆からは参加費を取ってぼっけないないしてうまみたいに思ってたりとかゲスパーしてみる。すでに、もう後戻りできないくらいに大風呂敷広げていたりしてね。3時間後。疲れた。今 C ママ、B ママに付き添われて話に行ってきました。やはり壮大なスケールの誤解&斜め上325度な発言のオンパレードでした。ひとまとめます。325度がマイナス35度にゃん。斜め下だな。まず大前提。我が家には昨年まで子供会に所属する年齢の子がいましたが子供会のイベントには一度も参加したことがありません。数年前、その子供会で雪遊び大会というイベントをすることになり調べたところ、大阪に近い冒険のスキー場の雪遊び広場が団体なら貸し切りできるということが分かり、そこに毎年行ってました。以上は教師ママさんに聞いたことです。そして以下が A ママの主張。吐きそうになったよママン。A ママの子が子供会に参加しイベントの話を聞いた。イベント参加費用は一人約1万円。雪遊びはさせてやりたいが、お金は惜しい。そういえば D ママ、イッチ、がスキー場の近所が実家だって言ってた。
D ママにスキー場を借りてもらえばいいんじゃね？地元の人だから田舎の付き合いもあるし、安く借りられるだろう。D ママの子も一緒に遊ばせてやれば、貸し切り代くらい見てもらえるよね。宿も D ママ実家でいいんじゃね？自分が子供たちを見て、食事は D ママにやってもらえば、あげぜんすえぜんうまー、宿代もタダになってうまー。そうだ、ついでに D ママ旦那にマイクロバス借りてもらってクリスマスパーティーにして他の子も誘ってあげればうちの子人気者になってさらにうまー。妄想止まるところ知らず。すごい、人間ってここまでよくわからない思考ができるんだ。妄想怖えー。本格的な病院行け物件来たこれ。そしてこの計画に乗ったのが EFG。以下かなり香ばしいお母様方々。この方たち、A ママ含む、は同じ幼稚園で他のママにくれくれた子らだった。いわば花つまみさんたちです。すでに A ママの元には彼女たち参加者の参加申し込み書があり、参加料金も集まってまして、A ママ、これは自分の手数料にするつもりだったそうです。お金が欲しいのならこれあげるから、さっさと手配してよね、と言われましたが、一人頭1000円で2泊参加て、それどんな旅行よ。C ママと B ママが呆れて、貸し切りなんてそんなすぐにできるものじゃないし、金額だって何十万とかかる。その上に宿までかかるっておかしいんじゃない？確かに D ママ実家は広いかもしれないけど、総勢20人が泊まる上に食事代もかかるつもりでいたの？ばっかじゃない？すると A ママが、うちは D さんの面倒をずっと見てあげてた。そのくらいしてもいいんじゃない？何を世話になったのか聞いたら、 A 子は消しゴムを D 君にあげた。 A 子が給食当番の時、 D 君に大盛りにしてあげた。遠足の時、 A 子が D 君に密着してあげた。いや、消しゴムはうちの子が A 子に取られたのを返してもらっただけだし、給食の時って小食のうちの子に嫌がらせで A 子が大盛りにしたらしいし、遠足の時は途中で足が痛いと言った A 子をうちの子がおぶって先生のところへ連れて行ったんだけど、迷惑しかかけられてないじゃんかよ。お、びしゃびしゃのオブラードに包んでいったらファビョッタファビョッタ。とりあえずうちには何の関係もないんで、お金もいらないけど、スキー場のことも知らないと言ってギャンラン言ってるのを放置して帰ってきました。これで終わってくれるといいな。スキー場貸し切りっていくらかかると思って。いやもうなんだか。おつ、A子も英才教育受けてるんだな。大人からしたら、たかが消しゴムだけど子供にとっては重要な仕事道具の一つ。それを盗むって、ありえなす。書き忘れ。うちの子は男の子、A さんとこは女の子でこの二人が同級生ですが、小学校は卒業してます。今は違う中学。子供会に今年から入ったのは、A さんの下の子です。ややこしくてすいません。すげえ。スキー場貸し切りと雪遊び広場貸し切りが同列とは。バス貸し切りと運転送迎と宿泊、食事付き、も。ん？はあったの？録音はした？私にそんな頭はない。大津。ですが、同席してくれた C ママさんに抜かりはありませんでした。IC レコーダーに録音済みで、後でダビングしてくれるそうです。頼りになる友人を持つのも才覚の一つ。と、生前父が申してました。だから気にしないで。お疲れ様です。次回。A ママ。弁護士を呼ぶ、の間に続く。やーめーてー。何かマジでありそうで怖いんですよ。これでロムに戻れますように。それ、他父ママの家族召喚して一切関わるなの念書取った方がいいんじゃないか。多分これで終わらないと思う。家族全員父なら弁入れないとだけど。いや、残念ですが現時点で何の解決もしてないし今後もある物件だよ。今夜あたり CB と旦那でセコ吉の旦那が帰宅した頃に突した方がいい。まともな人間ならいかにおかしな要求をしているか理解できるし、セコ吉がやってること詐欺の領域に入ってるから、どうせ徴収したお金の返金なんてしないだろうし。今 C さんから電話かかってきて、スレミンさんたちと同じこと言われた。私危機感なさすぎだそうです。だってこんな目に遭ったの生まれて初めて。だもんで。本日 C さんのお家に晩ご飯を邪魔しに行ってきます。手土産何にしようかな。A&EFG が旦那引き連れて突してきそうな予感。怖いよー。そこまでやったら、警察案件でいいんじゃないだろうか。大勢で押しかけてきて無理な要求するんだから、立派な恐喝になる。C さんここの住人か？って思うくらい的確だな。C さん見てる見てるー。あなたしか守ってあげられる人がいないので頑張って対策してあげてください。飯落ちそうになるならデザートかいつでも食べられる菓子がいいんでない？
C さんはここの住人か経験者じゃないかねえ。参加を申し込んだママたちが一致に参加控えせと言ってきそうな気がする。他ママの疑惑も気になるが、イベントの話に乗っただけで A ママの計画に賛同したのではないと思いたい。もし賛同だった場合、立ち回りを気をつけないと余計に長期戦になる。でも一度 A、B までとその旦那くらいも一緒に集まって説明しないと。お金まで集めて引き受けたんだから最後まで責任持ちなさいよ。テリーも責任にされると思う。A が同意ってみんなに説明して金まで集めたかわからないから余計に怖いわ。A ママの計画、私が小学生の時に立てた計画レベルのズルーしさだ。子供心に、これはズルーしいんじゃないか？と思って実行に移さなかったというのに。3時間後、イッチが C ママ宅から帰宅します。ただいまです。皆さん大正解。B ママ&C ママここの住人でした。ウグイスダニの頃から知ってるって。ああ怖い。その大先輩方の言う通りに、先ほどとりあえず警察へ相談しに行ってきました。私に対しては名誉毀損程度しか当てはまらないけど、1000円取ったママさんたちには詐欺になるそうです。私は相談の形で証拠を残すので、何かが起きても部外者となるとか、ああさっぱりわからない。とパニクってたら、C ママさんが万一の場合は弁護士さんも紹介してくれると言ってました。あと、電話は必ず録音、インターホンも録音、メールと留守電は残しておくことなど、いろいろ指示されて帰ってきました。B ママさんは A ママ一派の中でも比較的まともな E ママさんにことの次第を細かく聞いてみると言ってくれました。B ママさん、A ママさんたちと同じ幼稚園だったそうです。しかも小学校上がっても同じクラス。かわいそうすぎる。今日は突もないようですので、防犯完備のオートロックなので玄関突破は難しい。報告は以上になると思います。このまま何事もなく12月5日が過ぎますように。突されるのは家だけとは限らない。え？どこでしょうか？うち、車も持ってないんですが。駐輪場かな？入り口とタイヤにロックかかってますけど。考えたくないけど子供とか。もうちょっと常識が通用しない相手ってことを認識していろんな意味で危機感持った方がいいんじゃないかと。家だけじゃなくて、外出するときも気をつけろってこと。ようにIC レコーダーを持ち歩くように。集合もオートロック破壊した事例もあったような。うめうめうなんめさるな。 B ママ C ママ見てる？子供ですか？中学生の男子生徒なんで、ガタイもいいし、何かあっても大丈夫かと思ってたんですが、相手が決まるなら危険ですよね。ちょっと本人に話をしてみます。主人は IC レコーダーを持ってるんで、何か対策を考えてるようです。私は在宅仕事なので、買い物もほとんどでないからほぼ問題ないかと思うんですが、テープレコーダーがあるのでそれで何かあれば録音します。根回しは B ママさんがすでにスピーカーさんに連絡済みで、実はもう何人かの知り合いママさんからわくてかわくてかなメールがやってきています。どこまで喋っていいものやらわからないや。早いうちに機会を設けて、C さんにいろいろ話を聞いた方が。つか、ここにすんなり書き越した割に、危機感もスキルもなさすぎ。おっしゃる通りです。主人と C ママさんにお尻叩かれて、これってまずい？と思う鈍さです、オーズ。今後のことはとりあえず主人がほとんど引き受けてくれるそうなので私は家でじっとしてます。動くなと言われました。B さん C さん、イッチがどんだけ危機感がないのかみっちり教えてやってくれ。オートロックこそ、逆に入りやすいよ。まさか、と思うところ、そこに気をつけて。中学生の男子なら、性的縁愛を引っかぶせられる器具があるでしょ。息子さんにも敬意を話して、気をつけるように言った方がいいよ。この人が言う通り小学校時代におんぶしただけで A になんて言われた？さっき書いていたよね？あれがエスカレートする可能性があるんだよ。息子にも気をつけるように言っておいた方がいい。できれば行動は友人と二人以上で。小学生がおんぶもできないこんな世の中じゃ。息子に話したら、すでに父親に注意された後だったようで。おかん、のんびりしすぎ。俺よりも自分気をつけて。玄関ピンポンされたらインターホン見ないで出ちゃダメだよ。と叱られましたオーズ。泣いていい？で、性犯罪の冤罪ですが、こちらも。そこは大丈夫。まる、ご近所で同じ中学の同級生、と一緒に帰ってるしあの中学の連中とは接触ないから。息子は最寄りの中学が非常に荒れており、自分がそこに合わないと判断して、別の私学に通ってます。あと、おとんが警察に連絡しておいてくれるってさ、だからおかんは自分のことだけ心配してなさい。と説教されました。立場低い。
明日以降はあちらの出方を待っているように言われているので、おとなしく家で仕事しています。何事もなければいいな。この際だから、この電話機にしておくと全ての通話を自動録音してくれるよ。リッチさんなんか抜けてそうだから。体格のいい中学生になって背後から一撃されたら無理な。あなたが悪いわけではないが、危機感なさすぎですよ。翌日、まさかの B ママからの書き込みがなされます。先日こちらに書き込んだスキー場貸し切ってくれくれの撃退話はここでいいのでしょうか？ちなみに私は代理で、スキー場奥さんが B ママさんと名前を付けてもらったものですが、その後に移動した方がいいのでしょうか？ここでもいいようかもん。ありがとうございます。まず、ウグイスラニの件ですが、私と C さんで、ツタヤを知らなくて、あれ、ウグイスラニって呼んでたよ、と笑ってたことがあり、それをそのままリーさん、イッチ、に教えました。そのため、彼女が無知だったわけではありません。ご理解ください。また、本人が今回の事件に関係のない病気のため入院となりことの経緯を書けなくなったので私が頼まれて代わりに出てきました。ただ、クッキーが残っておらず、彼女自身の鳥を忘れているため信憑性が薄れていることをお許しください。おお、そうか。理解した。あの危機連話の翌日、私は A のママ友グループの中でも比較的マシマシ高回路の E に連話し、一体何がどうしてスキー場貸し切りなんていう話になったのかを聞きました。E は私の学生時代の後輩で、私にはあまり反発しません。すると、E の話は関西近郊のスキー場のことではなかったのです。複雑になるので、彼女の話をいかに過剰書きにします。旅行は金曜の夜から日曜の夜までの2泊3日。場所は北海道、12月5日でも雪があるだろうと考えたそうです。予算は1人3万円まで。子供料金は3分の1で予定。スキー板やストック、スキーラケットなどは現地で5000円以内で調達。予約やスキー場を抑えるのは A さんに1人。この最後の項目で初めて A の名前が出ました。そこで、E に A が D さんに無理な注文をしたことを伝えると、A のママ友の中にはボス的存在の S がいて、今回の旅行の首謀者も S。A は言われた予算で旅行を企画しようとしていたが、誰が考えても無理な企画。S が起こり、北海道がダメなら、近隣のスキー場で構わないがそれなら貸し切りにしてリストに並ばせないくらいの配慮をしろと強要。A が悩んだ挙句 D さんにたかったのではないか。支援。そこで E にとりあえず今回のバカ話に便乗した全員をちょっとした集会所を借りるからそこへ集めるように指示。できないというので、潜在か何かくれるとでも言えば集まるだろうが、と吠えたら、潜在1個もらえるというのを信じて、総勢9名の母親がのこのこと全員来ました。潜在もちゃんと用意しましたよ。そういうことで嘘つきと言われるのは心外なので、全員を集会所に座らせ、そこに私、C さん、C さんの弟さん、私の兄が並びました。まず全員に北海道旅行の件を確認。本気で3万円で北海道に行けると思ったのかを聞くと、行けないとは思うけど、何日行ければラッキー。お金の負担が誰かにかかるとは思わなかったのかといえば、誰かが負担してくれるなら、お礼くらいは言うわよねー。類は友を呼ぶというのはこういうことかと脱力しました。では、A が D さんに貸し切りを頼んだのは知ってるのかというと、北海道じゃないなら3万も出したくない。貸し切りできるのなら、もちろんホテルも一流よね。それなら行ってもいいけど、半額にしてね。自分が殴りかからなかったことを褒めてやりたい。新手の老人買い物詐欺みたいな手口だな。潜在あげる。そして引っかかるって。そこで D さんが入院中なのを話すと、見事に全員が怒り出しました。スキーどうなるの？未満したのに。D が入院でもご主人に頼もうよ。人手なし立ち目、と思っていたらそこに遅れて S 登場。全員の訴えを聞いて私ににっこりと笑顔で。じゃあ B さんがスキー場を手配してくれるのね。できないなら全員に慰謝料として3万ずつ支払ってくれたら許すけど。は？なんで私が？だってみんな楽しみにしてたのよ。D さんも使えないわよね。こんな時に入院なんて。ああ、なんならその保険金で私たちに払ってもらってもいいわよ。入院一時金が入るんでしょ？さすがに声をなくしたんですが、誰からともなく。そうね。慰謝料だものね。支払わないなら、D さんのマンション売りましょうよ。今誰もいないんじゃない？今なら取り放題よね。C さんも B さんも何かもらいに行きましょうよ。なんその追い剥ぎ集団。とか思いながら支援。
ちょっと待って、イッチの話ってどんな話だった?って言いたくなるくらい高利奥たちが超展開すぎるんですけど。マジでこいつら頭腐ってんじゃね?怒りもあまり冷えん。警察呼べるんじゃないのかこれ、と呆れつつ冷えん。そこは本当に日本ですか?しかし右往の衆というか、類は友を呼ぶというか、いい年した母親が9人もガン首揃えといてそんなふざけたことを抜かすなんて、この世も終わりだ。ぜひとも、バカ連中の目を覚ましてやって。グループ揃って手慣れすぎな。余害ボロボロありそうだなぁ。せこじゃないよー。もう完全に危機なよー。怖すぎるよー。撃退話とわかってても恐ろしいよえん。そこでこのまま警察へ連絡させていただきますと言うと、そうこないらーん。と全員が笑う。ただし、実は全員が着席した時に C さん弟が、ここでレコードしますね、と発言。レコードイコール記録が取られも気づかなかったらしい。バカですよね。その後、とりあえず D さんの家に一歩でも近寄ったら警察に言うぞと脅し、私と C さんは証拠を持って子供会の会長宅へ。ビデオで正解。連中全員が笑いながら強盗宣言してるのを見てもらい。さらに私と C さんが総力を結集。この一派に広い目に遭ったママさんたちに協力を頼んだだけなんですが。して、9人全員のご主人の連絡先をゲットしていたのでご主人法会長宅へ全員を呼び出し、ビデオ上映会で青くなるやら赤くなるやら、F ランナ以外はそこそこまともで、リアルのゲラを見ました。F ランナは違うんかい。集団ヒステリー、赤信号みんなで渡れば怖くない。ってこと?なんで父が9人も集まったし。F 旦那は同類だったか。でも、他の旦那が比較的まともでまずは良かった。と起こしてるにも程があるたかりや強盗宣言を平然として笑ってる嫁なんて、愛想も尽きるってもんだ。まあ、あれな頭をした人たちばかりで言うなけたがにゃーん。言ってこっちの言う通りになればラッキーって、ご報告の内容通りか。言った時点では、内容が罪になるなんて思ってもなかったんだろうな。現実ではジャイアン一人いるとスネ夫はいっぱいついてくるんだな。最後。一夜明けて本日、昼前に会長から電話があって、Dさんのご主人には万日を考えて弁護士を紹介したとのこと。証拠のビデオはラビングしまくって、本日会長と一緒に校長と教頭に渡しに行きました。会長が警察への相談は受け負ってくれたので、そちらはお任せしてます。Dさんの病院に見舞いに行った時に本人に聞いたのですが、今日は朝から男性や夫婦連れの見舞い客が大量に訪れているそうです。謝罪案件かよ。9人中3人はご主人だけで、奥さんはどうやら実家返品。4人は夫婦で謝罪に来て、奥さんが殴られた跡があった人もいたとか。あとの2人、A&F、はご主人と喉の開き直っているようでこちらは会長知り合いの弁護士さんと D さんのご主人に1人ですね。問題は D さんですが、ちょっと病気が難治性なので、このまま病院の近く、今は病院まで約1時間半かかる、に引っ越しを考えておられるそうです。元気に待ったら本当にスキーに行こうね、ラリカンで。と笑ってくれたのが良かった。これ以上馬鹿をすれば、警察や弁護士が動くので、A&F にも十分に釘を刺しているので、終わりになると思いたいですね。以上です。長々とお付き合いありがとうございました。おつです。Dさんにもおつ&を大事にとお伝えください。お疲れ様。すっきりしました。ありがとう。この一派にひどい目に遭ったママさんたち。この辺も気になるところがね。泣き寝入りした人がたくさんいるのか。今回の事件を機にその辺の悪事も暴かれているといいのだけど。おつです。首謀者と黒幕っぽいのが開き直ってるのがすっきりしないが。スキー場奥が早く退院できるといいね。さすがにネタだろ。子供会の会長権力持ちすぎ迷惑かけられすぎだし。普通は一般家庭の持ち回りだよ。残念ながらネタだと言えればどれほどいいか。子供会の会長は、こちらの地域では町会長が兼任します。対象年齢の子供のいるいない関係ありません。町会長は実は私たちの子が通っている学校の校長だったので、定年退職しています。学校にも顔が利きます。ま、大阪とはいえ、田舎ですから。子供会の会長さんは自分の田舎でも、府警代表がやる場合、こういう場合だと小6の児童の母親が多かった、と、世話好きな爺さんが半永久的に会長やってる場合があったよ。A&F が決まる外事に多様通をしたのはなんで?爺さんは病気で、子供会の役員や学校の PTA、行事などのよく免除されたりご主人がやったりしていたんですよ。A はそれを、あいつだけずるい。
と言ってたのでターゲットのかな。絵すらわかりません。病人の保険金かすめる気満々のやつの頭の中なんか知りたくないです。A&F 以外はどういうつもりで要求したんやろ？ AF 以外も奥は、他人が得するのは悔しいけど、自分が得するなら多少の悪いことくらいは罪にならないわよねー、なバカです。集団心理と人情でしょうね。あんまり理解したくないけど。暴言吐いたバカどもは、録音されて怒られたから反省のふりをしてるだけかもしれない。そいつらがまた集まると、逆恨みでよからぬことを考えると思うから今後も要観察だね。他人が得するのは悔しいけど、自分が得するなら多少の悪いことくらいは罪にならないわよねー。すごいや、さすがは決まるがいい。何を言ってるのか全然理解できないや。AF なんなともどもこんな決まるがいいマインドなら、きっちり弁護士&警察に締めてもらうしかないような気がする。AF 以外はいいもように個別なら無害だったんだろうよ。得意なお花畑が集まったんじゃなくて集団心理だろうね。AF 以外は返品前提などで収まっているみたいだけど自由に身動きできない D さん周辺は気をつけてあげた方がいいかも。いた違いなが病室に入り込んで暴行という例はある。次何かやったら警察って釘刺されてもバカなことをするのが AF のような害虫です。しかし、返品されたママたちは、まだ未遂と言っていいこの一件で返品とは、他にも何かやっていたのかな。さらに私と C さんが総力を結集、この一派にひどい目に遭ったママさんたちに協力を頼んだだけなんですが、してとあるから、いろいろやらかしてんでしょ。病院には D さんのご主人が連絡済みで、気をつけてくれるそうです。問題は D さんなんですよね。皆さんがイライラされるのも無理ないんですが、彼女は病気で、昔生死をさまよったことがあるそうです。その時に多くの人に助けてもらったから、人は皆基本的にはいい人間で A も S もそのうちにきっとまともになると思ってるところがあって、人間、私を含めてそんなにいい奴ばかりじゃないんだと思ってほしい。でも今は治療に専念して、とにかくお大事になさってくださいとお伝えください。何というか、無防備な D さんのこと、本当に心配ですね。そういう人って、やはり周りで助けてあげないとダメですね。我々の仲間友の中にも、D さんみたいな人がいて、皆心配しているけど彼女の性格のおかげで皆救われている。つれ、守ってあげたいなと思う。D さん、B さん、C さん、関係の皆さんに平穏が早く戻りますように。なんな全員月嫁を返品すればいいのに。返品したいと自分だけで決められるなら越したことはないだろうけどね。親族方面だけじゃなくていろいろとしがらみがあるだろうよ。ふと思ったんだが、1時間半の距離の病院で近所の揉め事の当事者たちであるにもかかわらず、なんで病院名とか病室とかバレてんだ？田舎だからか？それでも危機感のなさがひどすぎる気がするんだけど。鼻の頭が痛い。数回と寒かったから風邪ひいたわ。そういえばそうだ。なんでだろ？感想喋ったのかな？ D 旦那に連絡入れておかないと。D 夫かもよ。D 夫にしてみれば、ここまですごいことになってると知らない時に父夫たちが、謝りに行きたいんです。とか言ったら、そっかー、で教えちゃうかも。まあ性善説前提で生きてる D さんの伴侶だから、お見舞いに行きたいんです、で、教えたかもしれないけど、先日入院したばかりだけど、病室の入り口に名前出していいですか、って聞かれた。最近はそういうのが普通になりつつあるんじゃないかな。確かに病室変えてもらって、面会も限られた人に制限した方がいいかも。同じような集団心理で逆恨み行動取られたら、後で後悔してもしきれないし。謝罪来たよ。うちは交通事故の被害者だけど、加害者の奥さんとご両親が謝りたいって連絡があって病院まで頭下げに来たわ。ちなみに去年の話ね。うちの場合は、病院関係者が知り合いだったんじゃなくて、家に直接謝りに来た。入院してて夫も見舞い中、ご近所に聞く、この友達の奥さんが喋る、病院突で謝りに来る流れだったな。ネタかどうかは別にして珍しくない話だと思うが。まるで決まる外病院だ。桐山隊長オツです。以上で終了なのだ。最後までご視聴ありがとうなのだ。よろしければコメントを書いてほしいのだ。チャンネル登録、高評価もお願いなのだ。バイならなのだ。